来てくれて、俺の彼女の友達やんな。まあ、知ってると思うんだけど、俺彼女と TikTok やっててさ、まあそれでめっちゃバズってんねやんか。その彼女の友達やんな。ライブ来てくれてありがとうね。よかったらこの後さ、ご飯とかどうかな。あ、これもちろん彼女には内緒ね。うん。あ、マジこれオフレコにしてほしいねんけどさ、まあ俺俺17人と浮気してんのよね。TikTok でめちゃくちゃ有名人やからモテちゃうんよ。これマジ彼女には内緒ね。うん。9年間今の彼女と付き合ってんねんけど、ちょっと刺激がないわけよ。しかもさ、TikTok でバズってるからさ、めちゃめちゃこれ持ってるし、で、モテちゃうからさ、まあやっぱ遊んじゃうよね。てかまあ俺芸人やしさ、遊んでよくねみたいな。だから17またしてるしね。元岡くんの彼女の斎本さんとの知り合いやから悪いですよ。いや全然関係ないよ、そんな。彼女の友達とか関係ない。言わんかったらバレへんから。浮気してる相手に全然既婚者とかもいるし、彼女の友達とも全然浮気してるから、絶対バレへん。大丈夫。行こうぜ、行こう。まあ俺 TikTok でいっぱい稼いでるからさ、全然飯とかおごったるし、絶対バレへんからね。